はい、どうもこんにちは。今日はですね、これわかるかな、安いパーツですけどね、これね、ウォッシャー駅のね、出口のとこのね、カバーなんですけどね、なんか何気にね、かっこいいかなと思ってね、まあ値段も安いしね、いいしょ、なかなか。ボディカラーにもね、何に合ってる感じでね。両面テープでね、くっつけるだけですけどね。なかなかいいでしょ。ね。これ言われないとわかんないでしょ。ね。それとね、僕は今までの車にもね、こうアナログの時計ってね、つけてたんだけど、やっぱりね、昭和のおじさんとしてはね、アナログの時計ってね、何に便利なんですよね。なんか待ち合わせとかするときにもね。で、まあどうせつけるならスズキのロゴが入ってたやつのがいいだろうってことでね。あとね、これよくやってるでしょ。みんなタイヤね。エアコンのつまみのとこね。で、僕もね、ラジコンやってるもんですからね、このオフロードのタイヤね、結構いっぱい持ってるんですよ。で、合うやつをね、はめたんだけど、で、これはこの前のハンドルカバーとパネルのね、で、これがステップね。やっぱね、つけてよかったと思いました、これね。やっぱかっこいい。で、あとこのメーターのね、パネル。はい。と、アンテナね。はい。こんな感じです。